況めっちゃ浮くコースター。今日紹介するジェットコースターはカワセミは池の上を疾走する爆浮きジェットコースター。31メートルほどの中規模な高さから67度と大型コースター級の傾斜角度の落下から始まり、水面ギリギリのカーブでは押し付けられるような激しい荷重力がかかり、中盤は突き上げられるような激しい浮きに幾度と襲われ、終盤はふわっと無重力系の爽快な浮きを楽しめるのだ。そんなカワセミは全体を通してとにかく浮きにフォーカスされた日本トップクラスの絶叫系ジェットコースター。ジェットコースターは浮いてなんぼという人はぜひ乗ってほしいのだ。そんなカワセミに乗れるのは埼玉県の東武動物公園。ぜひ行ってみてね。